ペットだけでもお願いします。ペット牛だけで十分なんだよ。あそこに停泊しよう。駐車するか、うん。駐車しよう。これがでしょ。いい感じ。あい。さすが免許取得者はちげえな。そうなんだよね。小型船舶免許持ってるから。クリアした者同士白状だな。実はティプレイ組だから。ビギナーズ3人は、ビギナーズ3人。ビギナーズ3人 NPC だから、ちょっと。格差社会じゃないか。飛び込んでいいっすか、自分。いいっすよ。やったぜ。お、いった。やっと狭いか。よし。降ってくんだろうな。うわ、来た。うわ、来たわ。ゴミが降ってきた3つ。うわ、犬暴れてんな、相変わらず。カメラマンだから。カメラマンですから。みんながどうやってもがき苦しむのか見るか。やっぱ犬やんちゃだな。移動しちゃったんだが。めっちゃ移動してる。めっちゃ横行ってる。あ、やばいやばいやばい。てか、この回、大規模だな。これ、乗るんじゃない？結構な質量帯だよな、これ。危ないぞ、こんなの動いてたら。俺ら、あれだから、IQ5 万の集団っていう風に押してるから。なるほどね。だから、このゲーム、頭のゲームだから。うん。頭見せ合うゲームだから、このゲームは。そうそうそう。頭と頭のぶつかり合いだ。なんか、掴まれたな、これ、さては。いや、掴まれてんの、こっちなんだから。あ、掴まれた。犬、もう間違ってるもん、明らかに、一人だけ。やってることがおかしいもん。邪道だもん。犬運んでもらおうとしてるもん、もう。なんか、掴まれたんだけど、怒り。二人いるな。二人邪魔なやついるな。この二つは俺のだ。実はもう、このやつらはほっといて、オクラで攻略しちゃおうぜ。見せしめにしよう、見せしめ。見せしめにこいつらを。何やってんだこいつら本当に。2個掴んでんのは釣れたな。釣れたな、なんか。魚釣れた。カモ釣れたわ。犬視界に入ってくんな。犬面白すぎだろ。これここいいんだ。犬煩わしいな。中澤どこ消えた。中澤どこ行った中澤、中澤まさか別ルート。あれ中澤もしかして。押しようとしてる。あ、セービング来たね。中澤出航してるって、一人で。中澤一人で船いない？え、でもなんかあれ、鳥じゃないあれ。あれ、中澤？あれ、中澤だ。鳥かと思ったら中澤だった？ああ、なんだこれ。発電所？そうそう、発電所だよ、このステージの名前。大草原かと思った。額あるやつと額ないやつ差あるな。大体の場所は大草原だろ。手使うなって犬手使うなって犬にはまだ無理だったかあの高さ全部壊してた犬来たじゃんすぐ来るな犬あの犬全部落としてったないい迷惑だわ犬すべてを破壊した犬すべて台無しにして上登ってったわ犬そういうやつだから注意した方がいいよ中澤だけやっぱおかしいんだよないる場所が一人だけいつも中澤捕まってないのか中澤すげえところでもがき苦しんでるなここ通れないんですけど通れないじゃんいやあいつほんとあいつほんと勝手に一人で行きやがったあいつ行こうぜ乗るぞみんなあ乗れなかったミスった人いたな今なんかいるな、二人。あの二人でも、どうしようもなくね、あそこに泊まったら。死ぬしかないよ、もうこれ。どこが空いてんの？あ、向こうね。遠いなぁ。向こう側、あっち側。やっぱりダメなんだよね、早とちりしたらね。自分もだろう。ほんとに生きてるじゃねえか、一緒に。動物系ダメや。動物系ダメだね。法廷振ってる。平和だわ。平和だわ。早く行ってこいって。送り出してくれた。なんかこんなシーンあったぞ。優しく送り出してくれたの、二人は。動物は優しいから。ちょ、やばいやばいやばい。暗すぎて、どこが何だか分かんなくなってきちゃった。ねみんな、罠にはまった、これ。もうさ、こっち行っていい行って行って行って。おい。
なんかでもいいよな、行っちゃおう。行っちゃって行っちゃって。セーブ。あ、行っちゃった。セーブされなくね、なんか。されました。早えな。これありか。いや、みんな早。これすぐ死ぬじゃん。